はい、こんにちは、たけチャンネルです。アマフレ赤番チャレンジ。今日はね、ダブルヘッダーで、2日前のね、大量ミハイ、今、70個ぐらいのね、ミハイをおととい出してるんですけども、今日はね、その時と同じパターンで、前半戦が船橋5回、後半戦が2回ということでね、昨日はね、ちょっと残念ながらミハイ出せなかったんだけど、今日はまたね、おとといと同じ流れなので、いけるんじゃないかなと。ね、まだね、今朝の時点では、ダッシュボードにね、先日の2杯70個っていうのはまだね、出てきてないんだけど、そろそろね、それが乗っかってくる頃だと思うので、そうすると、80ちょいぐらいにはね、2杯なる計算なんですよ。配管率の問題がね。だから、今日うまくすれば、ね、配達完了率の問題、100超えっていうのもね、やれそうなので、まあ、こうご期待っていうところなんですけどね。なんか、複雑な気持ちでね、こうご期待と言いつつも、やっぱり2杯出せばね、なんかちょっと傷つくは傷つくんですよ、僕自身ね。だからちょっと複雑な感じになってるんですけど、ともかくね、また前半終了したら、まずひとまずね、ご報告したいと思います。それでは、後ほど。はい、お疲れ様です。前半戦、終了しました。まあ、無事2杯を出せました。前半はね、午前10時30分から16時の 5.5 時間のブロック、船橋の5階デリプロステーションの方に行ったんですね。荷数は全部で110個。件数が102件。で、5.5 時間。実質は配る時間 4.5 時間ぐらいで、102件だから、そんなにね、やばい感じしないと思うんですよ。楽じゃないけど、まあなんとかいけるんじゃないかなと。ね。だけどね、僕はもうこの辺りのルートは詳しいので、あのね、超デカマンが2つ入ってたんですよね。僕が言うね、超デカマンっていうのは、車は1箇所に停める。でね、そこから4頭、5頭、6頭とかね、そこに落としに行く。こうなると、ものすごく移動距離が長くなるでしょ？マンション内のね。だから、僕が言うね、超デカマンっていうのは、そういうマンションね。だから出発前に、ざっとまあね、ルート見て、それ超デカマンが2つあって、これね、とにかくね、何個ずつだったかな、まあ、片っぽがね、まあ、20個ぐらい。もう片っぽが、12、3個だったかな。でね、まあ、僕、出る前にね、ちょっといろいろ散弾して。でね、これ、このね、超デカマンが、1個だったら、なんとか終わるかな、っていう感じの見積もりだったんですよ。僕の計算だとね。で、まあ、結果的に、その超デカマン、片っぽの方を、丸々、2杯と。だから他は全部落とし切ってね。だからね、僕の、まあ、計算通りなんですよね。だから、まあ、特にほら、自分が配るスピードよくわかってるから、まあ、正直、僕が配るスピードについて言えばね、AI よりも僕の方が間違いなく完璧な計算できるので、まあ、狙い通りというか、計算通り、デカマン1個、落とさずに、まあ、ちょうどって感じですかね。で、そのデカマン1個、これがね、17件18個。なんですよ。だから、まあ、18個のミハイをね、前半戦無事出しましたということになりますね。なんかね、もう、ここのところは、だから、どうなんだろうね。もう、ノートラブルなんですよ。何もトラブルないし、でも終わらないからね。もうこれ、もうどうにもなんない感じなので、まあまあ、まあ、めでたくね、ミハイを出せたんでよかったんですけどね。ということで、ね、もう順調ですよ。多分これでね、まあ多分、配達完了率の問題点が、ちょうど100ぐらいになるんじゃないかな。まあ、そんな感じ。ということで、まあ、後半戦もね、この調子で、まあ、いけるんじゃないかな、ということで、前半のご報告でした。では、後ほど。はい、お疲れ様でした。後半戦も無事終了しました。まあ、無事終了してしまったので、後半戦2杯はね、出しておりません。まあね、毎回毎回2杯しなくても、まあいいしね。で、一応後半戦はね、船橋2回、6時間の深夜の SX っていうのをやりました。で、日数はね、93個86件。SX でね、エリアも広いんで、まあそのあたりが限界かなっていうところだとは思うんだけどもね。まあそんな感じでした。で、ただね、今回ね、そう、エリア広い、もう広い。秋津から、わかります?習志野市の秋津から、西船までね、こんなのありってちょっと、思ったんですけどね。で、まあ、しかもね、まあ、だから、秋津から西船だから、まあ、ステーション周りもね、そのあたりも、だから浜町とかも含んでて、デリバリーステーション近くのね、結構手のかかる超デカマンも、まあ中にはあって、
で、まあ、結構ね、もうそこだけで荷物5、6個しかないのに、30分とかね、まあ、かかっちゃうんですよね。手続きしてね、カードもらって、みたいなね、やってるとね。で、結構中もね、でかいから相当移動するんでね。で、ね、まあだから、異常に広いエリアとね、その異常に時間のかかる超デカマントで、まあ、見張りやれなくもない気もしたんだけど、僕ね、結構ね、超デカマン手がかかるんだけど、まあ好きなんですよね。だから、ステーション近くの、そこも結構好きで、そんなのもあり、まあ、がぜんやる気が出てね、なんかちょっと異常な広さな割に、前向きに頑張ったと。で、見張り出さずに終わってしまったと。まあ、そんな感じですかね。ということで、見張りも出してないんで、あと特に報告は、ないですかね。ということで、まあ、今日はね、でも前半戦は成果があったので、18個の見張り出してるのでね。だから、累計で100ぐらいにはね、配管率の問題になると思うんだけども、まあ、明日、明後日あたり。まあ、土日は僕は、雨降り基本稼働しないので、まあ、明日とその土日あたりで、ね、この間ドーンと出した見張りとかも計上されると思うのでね。まあ、それをちょっと楽しみにしておいてください。また報告したいと思います。今回はね、今日はここまでにしたいと思います。どうもお疲れ様でした。タケチャンネルでした。ごきげんよう。